はい、今回も水星の魔女のお話をしていこうかなと思います。改めてプロローグを見ていると不可解というか、やっぱり気になる部分っていくつかあると思うんですよね。例えば青いパーメットだったりとか、エルノラの右手ガンド経由からのエリクトにつながるケーブルだったりとか、なんですけれども、そういうシーズン2本編ではおそらく語れる可能性は低い要素っていうのもいくつかあると思います。明かされたところで、そこまで重要じゃないかもしれないよっていうことですね。そんな中、これまで疑問の一つとしてあったエリクト様はなぜレイヤー33を突破することができたのかというところありましたよね。今回はこのテーマについて考察していこうと思います。エルノラはなぜコールバックされなかったのか、そのあたりを見ていく鍵はこれまで憶測でしかありませんでしたが、こちらガンダムエース7月号の現在連載中である機動戦士ガンダム水星の魔女外伝バラディスハートで重要な要素が登場しております。それらと水星の魔女本編を重ねると見えてくるものがあります。ぜひ皆さんのご意見や考察等あればコメントお待ちしております。いつもたくさんのコメントありがとうございます。では早速本題に入っていこうと思います。まずはプロローグのシーンをもう一度振り返っていこうと思います。この描写を振り返ることでそこの本編とつながったりする可能性が非常に重要です。プロローグでは冒頭からガンダムルブリスのテストパイロットであるエルノラ・サマヤが、ガンダムルブリスの実験に追われていましたよね。モビルスーツ開発評議会という、大きな組織から課せられた課題がクリアできていなかったんですよね。そもそもピンクルブリスの起動ができていないことが最大の理由でした。ガンダフォーマットを魔女と称して、批判的だったのがモビルスーツ開発協議会の面々だったんですが、彼らはガンダフォーマットを搭載したモビルスーツに対しては搭乗者への負荷を理由に反対をしていました。実際ガンドには人体データストームが流れ込み、負担をかけ最悪ね命を奪ってしまうという場面もありましたよね。評議会からしてみれば、もし課題をクリアすればモビルスーツ開発協議会が大きな飛躍をするとなっているんですが、同時にアーシアンの実力を認めてしまうことになります。モビルスーツ開発の倫理を守る、監査組織カテドラルの統括代表デリング・レンブランはバナディスの連中がガンダムを完成させてからでは手遅れになる、魔女への鉄槌よという発言とともに開発を続けているバナディス機関を妨害すべく、評議会の期日を待たずにガンダム残滅の行動を移すんですよね。これが一連のバナディス事件の発端となります。そして襲撃が実行を移される前にフォールクバングではナディムとエルノラがエリーの誕生日を祝おうとしていましたよね。しかしそこへ評議会の武力制圧の情報がナディムの元へ届きました。ナディムはこの状況を対処しようと部屋から出て行きましたよね。せっかくの自分の誕生日を台無しにされてしまったエリーは、日頃は自分のパパやママやね、他の大人たちが手を焼いているガンダムルブリスのせいだと思い込んで、格納庫のガンダムルブリス AI に文句を言いに行くんですよね。そこでカルド博士にもエリクトはルブリスは大事かと聞き、大事と答えていました。ここでピンクルブリスが大事な理由だったりとか、エリーやナディム、エルノラが宇宙では適応できる体が必要と言いましたよね。兵器ではなくてカルド博士たちが目指すガンドの未来、人類の可能性を開く新たな扉と言っていました。これについてはもうエリーはよくわからないと答えるんですが、エリクトはカルド博士をルブリスと話すことを勧めます。エリクトを認識したルブリス、この世界は怖くないと教えてやってくれとね、博士はエリクトに言うんですよね。そして自己紹介を始めて、誕生日であること、誕生日がどんなものなのか、ケーキにはイチゴが乗っているなど語り続けています。そこから襲撃され、そのままルブリスでエルノラと共に出撃。ここから過去の動画でもたくさん取り上げているので割愛しますが、これまで起動できなかったルブリスを起動し、そのままエルノラと共に出撃し、ガンダム史上最年少でガンダムのパイロットとなり、何人かの命を奪いました。ここまでがプロローグでのルブリスが起動するまでのまとめです。この部分非常に重要なんですけれども、プロローグの内容だけだと、ルブリスがエリクトに語りかけたこと、コミュニケーションを取ったことでレイヤー33を突破し起動できた要因として考えることはできましたが、断定するには要素は少ないと思っていました。そもそもエリクト自身が適合した人間だったという可能性もありえますよね。そして今回新たに明らかとなったのは水星の魔女外伝ですね。ここでおそらくこれだと思えるのは上層教育、このワード、このことだと思うんですよね。でこの上層教育って何なのかって話なんですけれども、一般的にはよくわからないですよね。この意味ですが、相手を思いやる気持ちや命の大切さ、知的好奇心などを自ら育むための教育となっております。もっと具体的な部分で言うと、3歳から10歳頃は上層教育を受けるのに適した時期となっていて、日常的に意識して生活しているだけで伸ばせる力となっています。上層教育を通じて他人を思いやる心や生命を尊重する心、自然や美しいものに感動する心などを学ぶことができる要因になるとなっています。これが上層教育の必要性と目的となっています。
外伝の方では人形遊びで人形から自分を見つめ直したりすることというふうに表現されていて、物と現象の境界線を曖昧にすることで物自体に自己の認識をパーメットとつなぐことへとなるという話がありました。この内容とプロローグの内容を重ねると、ルブリス AI に足りなかったものは上層教育だったと考えると全てが合致すると思います。その教育ができたのはエリクトであり、レイヤー33を突破したのもここにあると思いました。これまでエリクトだから突破できたのではなくて、教育ができていれば他の人物でも突破できていたのかもしれません。ちなみにこの説をね、もっと深掘りしていくと、プロローグ冒頭でカルド博士はルブリスがまだ赤ん坊なのさ、寝返りもできない生まれたて、みんなの子供と言っていました。実はすでにある程度成長していて、必要なものが異なったとも考えることができます。これこの上層教育なんですけども、先ほど紹介した通り3歳から10歳となっていました。まだ赤ん坊と考えると、まあ、1歳2歳もう3歳未満と考えることができますよね。でエルノラがいろんなことを教えてやってるところだよということも言っていたので、この教育とつながる部分とズレっていうのが実はあったんではないかなと思います。であんたでダメならとカルド博士がエルノラに言っていたことからも、そもそも方向性が間違っていたということも考えることができます。そしてエリーがお姉ちゃんだからこそ教える内容が一番正しかったのだと思います。もしこのプロローグ内容で語られていなかった内容としては、まあ、ケーキのねイチゴを乗ってるよと以外にもね、こういうことがある、こういうことは遊んでいるとか、いろんなことがねエリクトの口が語られることによって、ルブリス AI というのはこの上層教育をして成長できたこそレイヤー33を突破することができたんだと思います。だからバレディスの一員というのは、このルブリス自体はもっと赤ん坊、生まれたてだから、もっと教育のこのレベルの違いってところがもしかしたら重要だったのかもしれません。以上がこちらねプロローグでレイヤー33をエリクトが突破した内容と外伝でできた情報をまとめて、この結論に至るんじゃないかなということで考察していきました。ぜひ皆さんのご意見だったりとか考察があればコメントをお待ちしております。今回は以上になります。また見てやってください。さよなら。